あれロボスケじゃん。これどうした、相変わらず顔でけえなお前。ねえ、あ俺も元気元気、イエーイイエーイ。一番最初さ、俺と話したの覚えてる？そう、まずちょっとロボスケ自己紹介をしてもらっていいですか？はい、おーすげえ、すげえ信号が飛んでくるんですね。飛んでいます。信号が飛んでここに今アプリに入ってるんですね、読み上げたいと思います。ロボッツを助けるためにやってきたロボスケです。ねえ、イエーイ。ねえ、久しぶりだね。なんかその頃から長いことお世話になってます。ありがとうございます。で、何してきたの今日？ん、これくらいのお弁当箱、違う、契約。その時期ね、確かに話題になってるしね。あのまだ契約公開前だけどね。でもさ、頑張るってきたんでしょ。でもロボスケ2017年の時の約束は覚えてる？自分で言ってたんだけど、そう、選手としてロスターに入ることできた。ねえ、努力はしてんの？どんな努力してんの？スクワットして、はい、腕立てして筋トレして上手くなった。まだやりたい。残念だな。でもね、おじさんはね、今年はないって言ってたよ。今年はない。どうする？契約するにはやっぱほらさ、こんなん頑張りますとかさ、とりあえず今年なんかチーム入れないけどこれはやるよとか、こうないとか。ある、持ってきた。ちょっと見せて見せて。お、どれ？ロボスケ2024-25 シーズンはこれを頑張る。寝ないで考えてきた。そう、これがどれだけ面白いかだよね。これはちょっと約束、ちょっと見てみようか。2024-25シーズンは見とれ飛びたい。これ確かにこの間あれでドローンで飛んだやつね。今年は何、こう芸術館とか千箱の上とかやっちゃう？やっちゃう？よし、じゃあこれはやってほしいね。それから神セブン、2024-25シーズンはやっぱり神セブンリベンジ。これ何が去年足りなかったんだろうね。あと1個、あと1つだったの。金、金な。お前自分で稼がなきゃダメだよ、そういう意味ではね。それもじゃあ頑張ってもらって、じゃあ今年は神セブンしっかりね頑張りましょう。次、フォロワー5000人突破ですね。今何、4000人ぐらい。あ、そう、あと1000人。秘策はある、秘策。とにかくやる。もうめちゃめちゃ絡んでるもんね今ね。あの本当無邪気に絡みすぎ。あ、たまにさ、あの偉い、ロボットの偉い人とか社長とか言うじゃん。あれ絡むの難しいんだわ。先にこう言っといてもらえると考えれるけど、まあ、ちょっとね、でも面白いから頑張ってもらおう。次、2024-25シーズンはたくさん遠足に行きたい。ロボット PR 頑張る。結構行ったよね今年もね。行ったじゃん、あっちこっち。だってジャイアンツも行ったしさ、ホーリーホークも行ったじゃん。何、もっと遠く、北海道とか沖縄とか。これだよこれ、自分でやっぱ稼いでこないと。今年の勝負はあれじゃない、稼げるロボッツじゃない、稼げるロボスケ。しっかり働いて、もうロボスケ頑張れっつってこうね、みんなから応援してもらえるようになったらいい。そしたらこう夢叶うかもしれないね。 OK、最後かな、2024-25シーズンも公平推し活。これさ、大丈夫なの？こうほら、なんかロボスケラブって人もたくさんいたり、他の選手も実はロボスケ気にしてるかもしれないじゃん。嫉妬されたりしないの？まだわかんない。今年はあのほら、ノボルンも来るから気になる。最近でもあれよね、結構さ、浮気気味よね、いろんなところね。ロボットじゃなくてもいいんじゃないみたいな話とかね。え、ここがいいの？うそ、本当に？じゃあさ、やっぱりもう僕にはロボットしかありませんっていうのをね、こうみんなにもっと PR して納得感を持って応援してもらえるようにならなきゃいけないね。
もうだからやっぱりあんまりこう浮気しちゃダメだよ。やっぱりもう続婚ですね、はい、頑張ってもらいますか。まあね、ロボスケがいないロボッツはね、なんかこうチャーシューの入ってないチャーシューみたいになっちゃうからね。今年もじゃあ頑張ってもらおうかな。はい、どうする条件。でもこの間ずっとサザコーヒーで来たじゃん。なので今年はじゃあ条件面はあれだな、やっぱ茨城の美味しいものシリーズで、今年は味変、干し芋じゃない、干し芋。何も3つじゃダメなの、4つ。じゃあ今年、このね夢を達成したら、ね、この約束を達成したらば、干し芋4本、あの丸干しね、丸干し4本、これボーナスであげますから。はい、これくらいの何箱で4つ。でそれをじゃああれだな、それをしっかりと PR して、ね、茨城のことしっかり発信して、ロボッツの魅力を発信してもらえれば、じゃそれはじゃ約束しましょう。はい、来年もロボッツで頑張ってくれますか。はい、握手ね。はい、よろしくね。はい、頼みます。